22時になりました。3月10日ですね。窓埋めたということで放送したいと思います。こちらが窓なんですけども、ちょうどですね、窓が埋まったところで、トレンド終わりましたね。下に下がるという形でございます。まあ、これで全ての伏線が回収できたかなと思いますけども、かなり取れたんじゃないでしょうか。今回はですね、だいぶ先まで、相場解説予測をして、おおむねその通りになったかなと思いますけども、過去の動画を見ていただいてですね、あ、ここでこういうふうな形を言っていたんだなってことが確認できると思います。いや、だいぶ今日は放送をしましたけども、一日張り付いてるとね、こんな感じなんですよ。大きな利益は積み上げていけるんですよね。だからやっぱ張り付きは最強なんですけども、そうは言ってもね、ずっとこればっかりやってるのも、あんまり面白くないんで、やっぱ日常生活ありますからね。今回ちょっと気合い入れて放送をいっぱいしてみましたけども、これからもね、こうやって一日中放送をバンバンしまくるときっていうのがあると思いますけども、皆さんも付き合っていただければ、こんな不況の中でもね、大きな利益を取れていけると思いますよ。それじゃあまた明日、よろしくお願いします。